マレーシアの幼稚園って本当にすごいと思います。幼稚園なのにここまで出しても価値があると私は思ってます。それレベルが高いです。マレーシアの幼稚園。私がちっちゃい時にマレーシアの幼稚園行きたかった。大家好、Hi everyone, Hello, apa kabar semua? 大変ご無沙汰しております。ケイマムでございます。今回のテーマなんですが、マレーシアの幼稚園についてお話ししたいと思います。よろしかったら最後までご覧ください。それでは Let's get started。 先日息子がマレーシアの幼稚園に入園しまして、新生活が始まりました。日本でも卒業のシーズンが終わって、これから入学シーズンに入る新生活が始まるっていう方が多いかと思います。いいタイミングだなと思ったので今回動画を撮ろうかと思います。マレーシアの良いところをよく質問されて、ご飯が美味しかったり人が優しかったり、もうかなり過ごしやすい国ですし、多民族国家ということもあっていろんな文化とか語学に触れられるっていうのが挙げられると思います。子どもたちに関しては、語学堪能でもう本当にグローバルに育つと思うんですけれども、具体的にどのような教育を、幼児教育からマレーシアではしているのか、どんなカリキュラムがあるのかってお話ししたいと思います。マレーシアにはいろんな種類の幼稚園があります。選択肢が本当にすごく多いのでちょっと迷っちゃうんですけれども、子どもたちに合った幼稚園が選べると思うのですごくいいと思います。だいたい大きく分けてマレーシアのローカルの幼稚園、インターナショナルスクールの幼稚園、あとは日系の私立幼稚園があります。今回のトピックがマレーシアのローカル幼稚園なので、ローカル幼稚園に関しては後でお話ししたいと思います。マレーシアにはインターナショナルスクールすごくたくさんあるんですが、結構イギリスのカリキュラムを実施されているところが多いと思います。日系の私立幼稚園は日本の教員免許を持った先生が日本語でモンテッソリ教育を実施されているようです。マレーシアの幼稚園はタリカと言います。でタリカは省略名でして、フルネームで言うとタマンディリカンカナカナっていう、幼稚園とかプリスクールという意味です。マレーシアの幼稚園はマレーシアの教育省所管の学校教育施設になります。で3歳から小学校就学前の幼児が対象になります。学力の習得と人格形成のための科目別学習活動の実施、基本的なコミュニケーション、社会的およびその他のスキルを習得するということが目的だそうです。使用する言語に関しては園によってそれぞれだそうです。マレーシアは多民族国家ということもあって、もうマレー語、中国語、英語、タミル語、日々いろいろな言語を耳にするんですけれども、国語の授業は公用語のマレー語になって必須教科になります。マレーシアのローカル幼稚園は園によって保育時間が異なります。午前中の幼稚園もあれば午前と午後があって、午後まである場合は、ほとんどの場合が、給食が出ます。可愛いですよね。想像するだけで可愛い。やっと思い出しちゃった。可愛くてちなみにマレーシアって共働きされているご家庭がすごく多いので、ほとんどの幼稚園が授業の後に預かり保育があります。娘の時はねフルタイムで働いておりました。去年まで働いてたので預かり保育がある幼稚園を選びました。日本と違うのはマレーシアの預かり保育は月額でお支払いするっていうのが一般的だと思います。幼稚園によって何時まで預かり保育ができるのかっていうのは、園によって異なるんですが、大体私の知る限りでは6時までとか6時半まで預かり保育をしてくれる園が多いと思います。預かり保育は春休みとか夏休みの学校休みの時は朝から6時とか6時半まで預かってもらいます。年末と、祝日っていうのはお休みになります。マレーシアってね、ほんとすごいなと思ったのが、お迎えが
遅れる時ってあるじゃないですか。渋滞してたりとか、ちょっと仕事が長引いたりとかして、で預かり保育に限らずピックアップが遅れた場合 OT 支払います。だいたい1時間10リンギと300円とかっていうのが多分一般的だとは思うんですけど、結構フェアだなっていうふうに思います。天候とかでいつも以上にピーク時間プラスアルファで渋滞してしまう時とか、ヘビーレインで今スタックしててもうピックアップ遅れますっていう時は、天候ってやっぱ不可抗力っていうことで免除してくれる時がありました。9時半とかに近くなったら電話かかってきたっていうのはね、今でも覚えています。マレーシアって教育熱心な親御さんがすっごく多いです。課外学習がある園っていうのがすごく多いです。幼稚園が終わってから課外学習が別料金になるんですがあります。娘の時は中国語のクラスがあったりとか、機械体操とかバレエの先生が幼稚園に来てレッスンをしていただけるというクラスがありました。で今はやっぱりコロナの影響で、プールとか中止になっているそうなんですが、春休みとか学校休みの間はホリデープログラム、ブロック、サイエンスだったり別料金ですけれどもあります。今後息子にもチャンスがあればちょっと通わせてあげたいなと思います。 YouTube 頑張ります。はい、よろしくお願いいたします。娘を幼稚園に通わせた時にすごくびっくりして気づいたことがあるんですけど、お迎えについてなんで、日本って私立の幼稚園とかだと、お金は払わなきゃいけないんですけれども、幼稚園がバスをね、バス停まで来てピックアップしてくれて幼稚園に送るっていうのがあると思うんですが、マレーシアの幼稚園は自分で自家用車で子供を送るか、トランスポーターにプールなり自分で手配します。私は仕事をしてても今でも自分で運転をして子供の送り迎えをしています。マレーシアね、本当に運転しやすいと思いますし、車1台あるだけで結構行動範囲が広がって、いろんなね体験とかいろんなところに行けるので、すごく便利だと思います。マレーシアのローカル幼稚園の料金なんですけれども、園によってピンキリです。午後までの幼稚園だけで3万円することもあります。預かり保育がある場合は4万とか、日本よりも高いんですけど、でももうカリキュラムがしっかりしてたり、子供がね楽しんでいろんなことを学べるような内容だったりとかすると、全然出しても価値があると私は思ってます。それぐらいレベルが高いです。マレーシアの幼稚園、私がちっちゃい時にマレーシアの幼稚園に行きたかったぐらい。制服に関しては幼稚園によってはあったりなかったりするかもしれないんですけれども、あるところが多いと思います。幼稚園可愛いですよね。もう想像するだけで可愛いよね。制服なんですけども、やっぱ常夏なので夏服のみになります。生地も、綿の薄っぺらい、通気性の良さそうな服になります。制服代は日本よりも断然安いです。夏服しかないですし、マレーシアでは5000円ぐらい、5000円もかからないと思います。マレーシアの幼児教育もう本当にすごいです。皆さんもうカリキュラムすごい。マレーシアの幼稚園のカリキュラム、園によってそれぞれなんですが、大体日本でも世界的にね有名なモンテッソリとファンゲートがあります。モンテッソリはねすごい有名なんですけれども、ちなみにモンテッソリは Google で調べたところ、ローマ大学医学部でイタリア初の女性の医学博士号を取得したことで知られるマリア・モンテッソリさんが考案された発達段階に合わせた活動を大人がサポートしながら進める教育方法で、子どもの自己教育力を伸ばすことを重点に置いた教育だそうです。それに対してファンゲートって何かっていうと、もう本当にマレーシアでポピュラーなんですけど、ファンゲートを考案されたのはクラリンチュンさんっていう方が考案された教育方法だそうです。先生と園児の両方が最小限のプレッシャーの中で最大限の成果を達成できるという改革的なプログラムだそうです。で、全ての子どもたちが自分の可能性を最大限に発揮できるように楽しく学んで、時には努力して挑戦するという内容のカリキュラムだそうです。で、ファンゲートは
モンテッソリよりもまだね新しい教育システムではあるんですが、私は子供たち2人ともファンゲーツです。でファンゲーツはもう結構チャレンジだよとかって結構もう大変だよとかも聞いたんですけど、なぜファンゲーツを選んだかっていう理由なんですけれども、園に行って環境を見てすごく満足でしたし、内容カリキュラムとか、先生のお話の仕方とか指導方法を伺ってすごくね楽しそうに登園できるな、幼稚園生活を送れるなっていう印象だったので、ファンゲートのその今の幼稚園に決めました。年間行事が本当に多くてすごく楽しそうだなと思いました。息子もねどうしようかなっていうふうに検討したんですけれども、先生も園長さんも変わらなかったので、本当に迷いなく娘と同じ幼稚園にしました。もう先生がね本当にプロフェッショナル、教育のプロなのでもう本当に安心してます。どんなことを勉強するのかっていう、学習内容に関してなんですけれども、年齢によって学ぶ言語は異なりますが、マレー語、中国語、英語、この3つを学びます。この他では算数、理科、IT かな、があります。時間割もねしっかりやって、時間割通りに教科書をねカバンに入れて準備をしたりとか、もう本当に就学前のもう小学校に入る前の準備っていうのを、小さい頃からしてるという、そういう印象です、小さいうちにねこんなにたくさんさせてっていうふうに思うかもしれないんですけども、子供のね頭って結構スポンジのように何でも吸収するじゃないですか。で幼稚園でこんなにたくさん習ってても、でも結局は内容を見ていると基礎なんですね。例えば中国語だったら止め、はね、払いとか、あと発音とか、英語でもフォニックスとか発音とか、そういった基本的なものからの導入が始まってるので、大きくなって娘の場合もそうなんですけれども、漢字を見た時ね早いです、覚えるのが。で発音も綺麗です。私が中国語を読むよりも娘の方がかなりネイティブでめっちゃ綺麗な発音します。もう羨ましい。発音が上手いのって羨ましいですよね。復習で持って帰って私も一緒に勉強して私も学べる。中国語の辞書を日本で買ったのと、あとは Google トランスレートの発音を聞いて私は一生懸命勉強しました、娘と一緒に。今回も息子と一緒にまた復習を兼ねて勉強したいと思います。一緒に学べるのでいいですよね、基礎から。幼稚園では本を読む癖をつける取り組みもされています。なので週末とかに本を持ち帰ってお家で読むという宿題もあったりします。結構ね勉強ガリガリしてるっていうイメージもあるんですが、もう本当に楽しく学べます。例えば遠足、マレーシアではフィールドトリップというんですけども、フィールドトリップもありますし、季節のイベントとか発表会とか学校行事が本当に多くって、もう座ってガリガリするだけではなくて楽しみもあるっていうことで、いいバランスが取れているなっていうふうに思います。本当に素晴らしいと思います。ファンゲーツ小さいうちからいろんな経験とか体験ができて、いろんなことを吸収して学べるっていうのはすごくいいですよね。マレーシアあるあるなんですが、遠足ってどこ行くのって言われる時があるんですけど、チョコレート工場とか動物園とか、水族館とか、一般的な幼稚園で人気の遠足スポットに学校からバスで行きます。ランチね、マクドナルドのねハッピーセットなの可愛くない？なんか子供がすごく喜んでます。マクドナルドに着いてからナゲット何？みたいな感じで先生がみんなのね注文をね書いて、あれを注文するっていう風に聞きましたね。可愛いですよね。でね、コスプレの日とかマレーシアの民族衣装を着て登園する日があったりとか、もう本当にイベントが多いです。
日本ではね入園式があって卒園式っていうのが、あるんですけれども、マレーシアでは共働きされてる人が多いからだと思うんですけども、入園式がないです。ないのが多分多いと思います。あるところもあるかもしれないんですけど、あまり聞いたことがなくて、で卒園式はね大学の卒業式のようにこうなんかベレー帽みたいなハットとあとマントを着用して行われます。で大体ね発表会の後に卒園式するんですよ。発表会でね先生が子供たちにねすっごいメイクをするんですよ。子供衣装着て卒園式の写真撮るんですけど、みんなね眉毛がガンってね結構凛々しくて、眉毛すごいですマジで。そういう思い出があります。娘の時ね。で息子はねどうなるんだろう、なんか楽しみですね。少し話脱線してしまってすみません。はい、であとマレーシアってすごく幼稚園に限らず IT ってすごく進んでると思います。で幼稚園の連絡とか出席に関してはアプリです。登園と降園の時に検温器に自分の顔をスキャンをして体温が出てチップでピッてすると親のアプリに子供の体温と時間と子供の顔がこう出て出席の確認ができます。で時々ね先生がドアップで映っててねちょっとびっくりするんですけどね、はい、子供が映ってたらね超なんかもうはぁみたいな娘の時は連絡帳があったんですけども、もう今は一切連絡帳がなくて2ヶ月か3ヶ月に1回のその幼稚園での活動についてのフィードバックっていうのは紙でいただけるそうです。結構ペーパーレスになりました。システマティックなマレーシアでございます。幼稚園選びは私はしっかりしました。2023年度は1月ではなくて3月の中旬からでした。教科書の受け取りと制服の採寸受け取りが初登園の2日前だったんですね。で名前を書いたり追加で買わなきゃいけないものを買いに行ったりとか大人はバタバタしたんですけれども、よくよく考えると幼稚園に行って見て採寸をしてっていうその日から次の登校までの時間があまりなかったので、子どもたちにとっては結構幼稚園に行きやすい学校側の配慮だったのかなっていうふうに今思います。はい、で息子に関しては私とずっとね1年間私が仕事辞めてから幼稚園に入園するまでずっと一緒に家にいたので、初登園の時はねすごく泣くんじゃないかってすごく心配してたんですけど、私の心配をよそに勇敢にももうたくましく自分で教室に入っていきました。初日は全然大丈夫だったんですけど、2日目以降からね天と地がねもう逆転、もうアップサイダウンって感じで、もう2日目から大泣きで「I don't wanna go to school」とか言ってもうすっごい泣いてかなり拒否ってたんですが、なんとかね言ってくれてます。もう本当に大泣きされると心が痛いですよね。本当辛い泣かれるとなんか自分が悪いことしてるみたいな。泣いた日は登園してしばらくしてから幼稚園にワッサップして、先生はお友達と一緒に遊んでますって言ってくださったので、安心はしたんですけれども、3日間大泣きでございました。朝忙しくてどうも早く泣き止ませて絵の中に出たいというふうに思うんですけど、大人でも新しい環境とか新しい職場、新しい同僚とか、知らない人の中に一人で入っていくっていうのもかなりの勇気がいると思うんですね。で私もすごく緊張しますし、不安とかいろんな気持ちがある。子供もやっぱりそういった気持ちがあってです表現できない、自分でその気持ちをどのように処理したら、いいのかわからないのでやっぱり泣いてしまうのかなっていうふうに思いました。初めてだからね緊張もしますしね、ちょっと怖いですよね、不安ですよね。もう小さなね歩幅でね一歩一歩前に進んで、大人の階段を上っております。最初はね大人もすごく心が辛いんですけど、焦らずもう受け止めるしかない。本当にもうギューッと締めて、そうか偉かったねっつって焦らず息子のペースで慣れていただければな。 OK。 これからお友達と仲良くなって学校の先生環境に慣れて、でいろいろなイベントとかね本当に楽しいことがたくさんあるので、それを通して慣れていただければなっていうふうに思います。
はい、いかがだったでしょうか。私の動画が参考になったという方はぜひチャンネル登録、高評価お願いします。インスタグラム、ツイッター、ブログをしておりますので、よろしかったらフォローお願いします。本日もご視聴いただきまして誠にありがとうございました。それでは次回の動画でお会いしましょう。さようなら。